はい、どうもフメイドです。今回ですけれども、先日のね、まあライブ皆さん来ていただきましてありがとうございましたということで、まあちょっと感謝の、気持ちを込めた、まあ、動画とですね、まあまた引き続きやっていきますよという、まあ、報告の動画になるんですけども、まあちょっととりあえずコイン稼ぎしながらやっていこうかなと思います。先日ね、高評価ライブやりました。ね。はい。いいっすね。相変わらずの人気で、面白いっすよね。やってる自分も結構面白いんですけど、まあ、過去一辛かったかな。時間的にもね。最初がね、2時間ぐらいで終わったんですけど、その次がですね、3時間か。で、今回が、まあ4時間かかってしまったということなんですけども、まあちょっと今回はイベントの関係もあって、まあそこをね、やめてしまえばもうちょっと早く終わったかなっていうところもあるんですけど、はい、まあ過去一長かったかなというところです。で、今回からですね、前回までは高評価かける1000コインだったんですけど、まあ、その時は時間制限設けて、やってたんですけど、まあ、今回はですね、300コインに変えさせていただいて無制限というところで、今回はね、やらさせていただいておりました。ああ、間違えた。でね、その代わりに、まあ、スパチャの金額ね、結構自分のライブで、まあ、スパチャもらえることが多いのでね、はい。そこでですね、スパチャの金額かける10コインですねっていうところもですね、まあ新たに設定させていただいたらですね、スパチャの金額がマジでえぐいことになっていて、合計ねいくらかというと、終わったらね分かったんですけど、4万4000円ぐらいでした。ありがとうございます。本当に誕生日の時より多かったんですけど、びっくりで、それだけでももう40万ぐらいだったんですけども、途中からちょっとね、刻む人が多くてですね、ちょっと集計が大変だったんで、まあ300円以上にしましょうかというところで、まあ、集計したところ 3万8000とか9000ぐらいだったんですけども、まあそれで39万と、あとは、高評価がまあ1000ぐらいですね。で、まあ30万で、まあ両方合わせて、まあ70万。70万ぴったり、あ、70万以上、コイン稼いだら、まあ終わりにしましょうっていう、まあライブとなりました。で、まあそれにですね、はい。4時間かかったんですけども、まあその中でね、まあグーフィーも4体も来ていただいて、めちゃくちゃ嬉しかったんですけどね。であとはさ、ライブ中に地震があったのがね、ちょっとね、怖かったですよね。静岡でも30秒ぐらい揺れてたんかな、なんだかんだ。最初全然気づかなかったんですけど、揺れてる揺れてるって皆さんが言ってたんで、あれこっちも揺れてるやんと思って、そう。途中からグワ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 し始めてさ、マジかと思って。まあ皆さん、まあリスナーさんの方はね、まあ家の、まあ、物が倒れてきたりとかはあったと思うんですけど、特に、どうこうっていうのはない、みたいなんで、まあ、安心かなと思いますけど、自分のね、義理の姉もですね、実は福島で、ちょっとどうなったかは聞いてないんですけども、まあ、多分大丈夫かなと、思われます。でも、あれですね、もう、3.11 から10年近く経ったにもかかわらず余震なんですよね、あれ。すごいっすよね。怖えよね、地震ね。はい。まあ、そんな、ことも起きてですね、ちょっと特殊なライブになったかなと思います。まあ、怖くて寝れないっていう方も多かったんで、まあ、ライブ途中でやめようかなと思った感じもあったんですけど、まあ、ライブやってた方が皆さんの気も紛れるかなということで、まあ、続けさせていただいたんですけど、まあ、それはそれで良かったかなと思いました。はい。ありがとうございます、皆さん。
で、あの終了してからあの分かったんですけど、スパチャの合計の金額なんですけど、その集計しなくてもね出てきてました実は終わって気づいたんですけど、なんで 今度から特に集計しなくても一瞬で分かるんで、どんどんプレイできるなということが分かったんで、また来月もですね、まあ、同じあのシステムでいこうかなと思います。高評価 ×300 と、スパチャ ×10 コインですね、やっていきたいと思います。まあ今月が70万だったんで、まあちょっと同等ぐらいにしといてもらいたいけどね今回ね倍率が明らかに低かったんで、まあ、そこもね辛かったところと、あとはまあイベントですね、イベントの関係があったんで、まあ、そこがなくなれば、まあ、もっともっと進みは早かったかなと思うんで、まあ80万ぐらいまでならまだ同レベルぐらいで済むのかなっていう感じはしますね。うん、どうですか皆さん、楽しめました？こういうね、あの参加型もね、参加型って言っていいか分からんけど、まあライブの楽しみ方っていうのもあると思うんで、はい、まあ継続的にやっていきたいと思います。はい、で来週再来週かまた自分4連休があるんですけども、その時にですね今度は通話ライブというのをやりますので、ぜひねそちらの方も遊びに来てください。また恒例のですね、まあ ガストン文かな、基本的にはガストン文か使ってほしいツムかですけど、ちょっと使ってほしいツムでシンデレラとかそういうのが来たりするとちょっとプレイ時間が長くなってっていうところがあるので、まあとりあえずガストン統一かなっていう感じがします。はい、でまあその期間ですね、ガストンプレイ中、まあ約3分ぐらい、まあ、皆さん通話できるというイベントをやりますので、ぜひね一緒に通話しながら、はい、楽しみましょう。通話の内容は、まあ、基本的にリスナーさんがちょっと考えていただけると助かります。皆さんが皆さんの、まあ、皆さんのねことを、まあ、自分全然理解してないんで、そうぜひねお願いしたいです。で、まあ、基本的にはメンバーさんはですね、まあ、一応、毎月500円払っていただいてますので、その通話の時は、まあ、最優先でねちょっと通話をさせていただきたいと思いますけども、まあでも残りの方もですね、まあ、全然枠としては、たくさんありますので、あの躊躇してると電話通話できなくなってしまうので、そこはねあのもうガンガンやりたいやりたいやりたいとか言ってっていうか LINE とかスカイプにね、送ってくれれば、まあ全然通話しますんで、だいたい1時間半とか2時間ぐらいやるんで、本当に早めにどんどん、通話してくれることをお願いいたします。はい、そんな感じですね。まあ、いつはね、いつもは、まあ、1時間どれぐらい稼げるかっていうところの、まあ、ライブですけど、まあ、最高今61万か稼いでますけど、まあ、これもですね、引き続き毎日やっていきたいと思います。それに加えて、まあ、あの、毎月の月1恒例の、まあ、企画ということで、高評価、スパーチャライブもですね、引き続きやっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。そしてチャンネル登録高評価の方もよろしくお願いいたします。はい、それでは最後に倍率を見て終わっていこうかなと思います。まあ 1.1 倍から 1.5 倍の間なんじゃないかなと思います。9133枚、 1.3 倍、ということで最後までご視聴ありがとうございました。バイ。深い闇に包まれ、くじけそうで